家好，今天的次 Q 莫有了辛苦，我能爱的是吗？大家好，我是陈静，今天也请多多关照。今日の内容は、提示のその提示だけの、トレーニングします。実はカンフー中にいても、例えば太極拳、そのドリブとか、そしてあと。分脚、蹬脚，その前に膝上げる動き、全部同じ筋肉使いますので、すごい股関節の筋肉、柔軟性、そして太ももの筋肉とか、あと体の、その体幹のコントロールの、その能力も全部鍛えて、必要なので、今日の動きはトレーニングになりますので、これちゃんとしていくと、実はね、あの腸腱系のその体脂平衡、そして太極拳の中の独立式、そのあと分脚、蹬脚のその前の動きは全部役立ちますのでやっていきましょうね。トレーニングですけれども、本当に体の基礎を鍛えすることになりますので大事ですよ。嗨，今天我们要练的动作就是提膝，是我们的专业素质的一种。经过我们这个练习，对于太极拳里边的独立式，包括分脚蹬腿之前，我们先提膝的动作都能起到很好的作用。长拳里边的像提膝平衡啊什么的，包括很多拳种里边都有这个动作。经过今天的这个专业。比较专业吧，专业素质就是提膝的这个练习，虽然很简单，但是能提高我们的胯关节这个里边的这个很细致的这些肌肉的训练，包括我们的腿部力量和体干，这种控制力都能得到训练。大家来一起练一下。はい、それでは今日始めます。よろしくお願いします。那今天就开始训练。それでは一緒にゆっくりやっていきます。今日の、動きはすごい、ね、すごい簡単。片足だけこう上げていきます、ね、膝高く上げていきます。基準として自分の両手、ね、この、腕のこの内側と体くっついて、そして、ね、この前腕から出ていただいて前に、そして自分の膝、ね、手のひらこう、はい、つけれるように頑張っていきます。そんなに高くじゃなくてもこのぐらいで、つまり胃の高さいきます。今天我们训练的内容非常简单，就是抬我们的膝盖，但是也就是作为一个比较可以去尺量的这种角度来说，我们把手这个我们的臂部和自己的身体内侧，哎，这样子连接起来以后，我们的前臂和手放前面，然后膝盖让我们的掌心来碰我们的掌心，这样子，一定要争取碰到的这种感觉。来进行训练。もう一つポイントは、必ずこの足上げるとき、足、膝上げるときに、自分の膝、体のこの幅の範囲、超えないように気をつけてほしい。例えば、こういう感じとか、ならないように、手も自分の体の、ね、大体同じの幅で、それで足も、自分の体の中に押さえて開けていただきたい。そしたら、この太ももの内側の筋肉とか全部練習することになりますので、はい、じゃあ一緒にやっていきます。あ、ちょっと中国語も説明させていただきます。好的，那我们还有一个要求，就是我们的手臂就是放于咱们的身侧，然后这个宽度和我们的这身体的宽度是一样的，差不多。然后你看，这膝盖抬起的时候，我们的膝盖
就是抬起的范围在我们的体髋这里以内一点，我们进行抬提膝，不要这样子斜的呀什么的，不要去做，就是宽于我们身体的这个角度，这样的话我们可以练习到大腿内侧的肌肉和一种平衡力的这种全部的机能。好，现在我们就开始练十次。9回上げて終わったあと9回静止止めていただいて9回止めてください。好的，我们练10次，然后最后停顿10秒钟。好的，じゃあ始めます。开始了，まず左の足、左腿。1、2、3、4、5動かないように6、7、8、9、10。はい、ここ大事よ。高さ変わらないように1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。ね、股関節結構しんどいでしょう。よく頑張りました。はい、反対の足もいきますよ。体の、ね、中の範囲に上げてくださいね。我们已经在自己的体髋内、体髋以内、还有我们膝盖。好，我们反的右腿提膝，1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。好了，那我们就停上10秒。1、2、3、4，加油！5、6、7、8、9、10。はい、OK。ちょっとね、力抜きながら保護してください。結構股関節疲れたと思います。できれば毎日3組み、ね、していただきたいです。高さ無理しないように、手はずっとあの胃の高さ上げていただきたいけども、膝、自分の手のひら、そのくっつからなかったら、毎回ちょっとずつ、ね、距離感短くなっていくように目標設定していただいたら十分です。我们呢有时候刚开始，现在提膝的时候可能碰不到手掌心，没办法，没关系，我们可以就手掌心就在胃部的这个高度，千万不要降低。我们提膝的时候可以啊，今天还有，这么宽的话，就这么大的距离，我明天可以再小一点，再小一点，作为一个目标来进行训练，加油！はい、それでは今日のレッスンここまで終わります。お願いします。お疲れ様でした。また明日。明天见，拜拜。